開会に先立ちまして、本日ご参加いただいている皆様に、一般社団法人東広島青年会議所第46代理事長の木村雄三よりご挨拶を申し上げます。木村理事長、よろしくお願いいたします。皆様、こんばんは。本日は私たち一般社団法人東広島青年会議所10月例会事業に、平日の夜遅い時間にもかかわらずご参加いただきまして誠にありがとうございます。またオンライン上からも数多くのご視聴をいただいているというふうに伺っております。オンラインからご参加いただいてくださっている皆様方、本当にありがとうございます。本日は横浜創英中学高等学校で校長先生として教育現場の第一線で活躍されておられる工藤雄一様を講師にお招きしご講演をいただきます。未来を担う子どもたちに接する私たち大人たちが今日の講演を聞き、何かを感じ、何かを考えるきっかけとなる、そのような時間になることを私たちは願っています。短い時間ではありますが、皆様最後までどうぞよろしくお願い申し上げます。木村理事長、ありがとうございました。ただいまより一般社団法人東広島青年会議所10月例会事業を開会いたします。本日司会を務めさせていただきます一般社団法人東広島青年会議所青少年育成委員会副委員長清水翔平です。よろしくお願いいたします。はじめに担当委員会委員長より本日の事業の趣旨説明をさせていただきます。青少年育成委員会委員長、吉村一平君、よろしくお願いいたします。はい、本日は2022年度一般社団法人東広島青年会議所10月例会事業にお集まりいただきまして誠にありがとうございます。私は一般社団法人東広島青年会議所青少年育成委員会委員長を務めさせていただいております、吉村一平と申します。どうぞよろしくお願いいたします。教育とは未来を担う子どもたちにとってものすごく重要なことになります。東広島の教育にとって私たちが何ができるかと考えたところ、工藤先生の講演を聞くことができ、これだと思いました。皆様には本日の講演を聞いていただき、変革のきっかけとしていただき、教育の糧としていただければと思っております。どうぞよろしくお願いいたします。吉村委員長、ありがとうございました。事業開催にあたり、ここでご来場いただいております教育関係者の方をご紹介させていただきます。東広島市教育委員会教育長市場和也様、東広島市教育委員会学校教育部長江口和弘様、どうぞよろしくお願いいたします。これより10月例会事業に入らさせていただきます。本日は
横浜創英中学高等学校校長工藤雄一様をお招きしております。それでは講演に入らさせていただきます。工藤雄一様、どうぞよろしくお願いいたします。はい、皆さんこんばんは、横浜創英中学高等学校の、工藤でございます。どうぞよろしくお願いします。本当はそちらにお邪魔したかったんですけど、なかなかスケジュールが合わなくて、今日はオンラインでの形になりましたけど、短い時間ですけどよろしくお願いしたいと思います。まず、画面の共有からちょっと確認させてもらいますね。はい、大丈夫ですかね。見えてますかね。大丈夫でしょうか。今日は時間がとても短いので、日本の教育の問題点ってんでしょうかね。皆さんが当たり前だと思っていることが、実は、国際的に見たら全然当たり前じゃないと。で、そのことがもしかすると日本の教育をなかなか難しい状況に追い込んでるっていうな、そんなことに気がついてもらうための、お話をしたいと思ってます。事務局さんからは、今まで、正論会議所で話したことじゃないことを入れてくださいっていう、ご注文もいただいたので、今日はちょっと少し違うお話も持ってきています。で、初めての方には、本当は違う、この形じゃないお話の方がいいのかもしれないんですけど、ご容赦いただければと思います。まず、簡単な自己紹介なんですけど、僕は今、横浜創英中学校と学校という、歴史的には82年目になりますね。女子校で立ち上がって、20年ぐらい前に共学になって、中学も、その後に、立ち上がった学校です。全校生徒は1600人ぐらいで、主に高校が中心の学校ですね。部活も強くて、進学実績も、着実に上げてきた、いわゆる私立ならではのきめ細やかな学校っていうのが、うちの学校なんだと思います。この学校を預かって僕3年目になるんですけど、実はその経営的にもとても安定した学校なんですが、その学校を全く今までとは違う方向に、180度別の学校に、の方向に進めています。進学実績を上げるっていう、何々大学に何人入ったってみたいなことを目指す大学から、コンピテンシーベースって書いてありますけど、どの世界でも自分の力で歩いていける、そういう強い人材を育成していくっていうことに、180度針を振っています。で、2つの黄色に書いてあることがあるんですけど、これは今日の講演の中で、どんなふうに、じゃあうちの学校を変えていくのかっていうようなことについては、また講演の中でお話ししたいと思うんですけど、今、大改革をしていて、1年半後ぐらいには、多分新たな教育システムを公表したいと思います。2年半後には、今の中学1年生が高校1年生になるタイミングぐらいですかね。そのタイミングで日本で今までなほとんどって言いますか、多分どこの学校もやったことのない教育システムをスタートしようと、今その難解なパズルを組み立てているところです。3年前までいた学校が、千代田区立麹町中学校という学校で、そこで僕は6年校長したんですけど、約400項目以上ですね、の改善項目を、改善項目というのは改善をしていきました。で、特にメディアで目立ったのは、宿題を全部廃止したとか、テストをやめちゃったとかですね、それから担任制度を廃止したとか、つまり教員たちはチームで全ての子どもを見ていくし、子ども保護者の立場から行くと、逆指名して相談できる先生を自由に選べるっていう制度ですね。それから校則もものすごく厳しい学校だったんですけど、6年かけてほぼゼロにしました。金髪の子もいますし、ピアスを開けてる子もいますし、化粧してる子もいますし、全く自由です。もう海外と一緒ですね。服装問わずの乱れが心の乱れっていうのは、まず一致しないことがすぐ分かります。全く関係ないっていうことですね。多分服装問わずの指導は厳しくすればするほど、すればするほど服装問わずの乱れが心の乱れと一致していきます。指導しなければ一致しませんっていうことですね。それから数学の授業も一斉授業を廃止しました。
教員が、授業を黒板でこう授業するってことは3年間全くありません。江戸時代の寺子屋のような学び方をします。進み方もみんなバラバラです。自由に相談したり、学び方もその教あの AI 型の教材を使う子もいれば、または紙ベースで普通に教科書問題書を使う子もいれば、または YouTube で調べる子もいれば、先生呼んだり友達と相談したり、学び方は全く自由です。これ後で少しお話したいと思います。それでは、まず今日の一番のテーマはですね、やっぱりより良い社会、日本青年会議所さんと同じですね、より良い社会は、教育があってこそ作られるということについて少し考えてみたいと思うんですが、今日たまたまネットでこういうのを入れてみました。Google に優勝監督体罰って入れました。そうするとですね、ここに60万4000件ってありますね。で、もう、まあ、出てくる。まあ、すごく出てくるんですね。これはとても日本的です。先進的なヨーロッパ、まあ、ロシアなんか別ですよ。本当に民主的な国々の、では、まずありえないことですね。いまだに日本は、運動部では体罰が本当になくなりません。どういう国かっていうと、日本っていうのは、心をとても大事にする国だと言われているんですが、実は行動に対してはとても甘い文化があります。世界は全く違っていて、行動をとても厳しくしています。まあ、文化がもともと同質性じゃなくて、いろんな多民族が一緒に暮らしているのが一般的な、まあ、世界の、ルールなわけ、まあ、普通なわけですけど、その中で心がどうのこうのっていうんじゃなくて、心は簡単には見えないと。人の心は見えないけど、行動はしっかり見える。この行動に対してはとても厳しいですね。本当これ実は僕が今でも生徒たちに授業することがあるんですが、ついこの間やった授業そのものを持ってきました。ちょうど今野球やっていて、ワールドシリーズなんかがもうすぐ始まりそうなので、そのタイミングで生徒たちに授業したんですけど、本当はちゃんと写真があります。今日は青年会議所さんのお願いで、録画もするってことなので、著作権上学校は著作権ってものをあんまり気にしなくていいんですけど、一般の方々なので著作権上写真を使えませんでした。本当はあると分かりやすいんですけど、2017年10月28日、今から5年ぐらい前ですかね、ワールドシリーズアストロズ対ドジャース、当時ここにダルビッシュさん選手がいましたけど、グリエルという選手が2回裏にホームランを打ちました。このグリエル選手が、ダイヤモンドを一周してベンチに戻った後に、グリエル選手の取った行為が大問題になります。全世界中に移るわけですね。どういう行為だったかっていうと、目尻をこう横に引っ張るんですね。僕はこれ初めて聞いたときは知らないので、何だろうってよく分かんないんですけど、まあ、向こうのヨーロッパ、欧米では目をこう横に引っ張るとアジア人の目だっていうので、まあ、細い目だと。で、こうバカにする、そういう行為なんだそうですね。ついグリエルさんはもともと黒人でしょうかね。ですから彼自身も差別を受けたことのある人間なのに、まあ、そういう行為をしてしまったわけですね。彼は5試合出場停止処分になります。この行動に関してはとても厳しいのが世界の標準ですね。その他でもスポーツ界の事例を挙げてみると、デビスカップでもアジア人の先進の判定にクレームをつけて1500ドルの罰金とか、MLB では同性愛者に対しての偏見で3試合出場停止。NBA なんかもっと厳しいのがありますね。黒人を試合に連れてくるなって発言したオーナーはもう永久追放です。さまざまな差別が、まあ、日本も含めて、世界中にはいろんな差別があります。昔に戻れば、もっともっとひどい差別が世界中にあった。いくらかでもどんどんこう、世の中はこれでも、まだまだ足りないと言われてますけど、これでも良くなってきてるわけですね。ダルビッシュ選手は、行為が行われた後に、インタビューを彼は受けますね。で、そのインタビューで彼はこんなふうに答えています。やっぱり、まあ、彼のこの言葉ってすごいんですけど、やっぱり、ここにいる人たちもそうなんですけど、この世界で生まれた人、誰もパーフェクトな人はいませんよと。
彼もそうだし、僕もそうだし、今質問してる、インタビューしてるあなたもそうでしょうと。でも今回のことによって、世界の人がまた一つ習って、全世界の人間としてまた一歩前に進めたら、結果的にはいいことになるんじゃないかなと。で、彼はそうやって答えるわけですね。絶賛されます。彼から学ぶことっていうのは、まあ、人間そのものを示していますね。人間は人を差別したり嫌がらせをしたり、したいっていうような心が、例えば大人でも僕でもですね、その心がありますかって、またはそういう心ってありますよねって言われた時に、なんかノーってなかなか言えない部分が多分大人の僕らでもあるんだと思うんですね。嫌がらせをしたいって心を完全に消し去ることっていうのは、もしかしたら誰にもできないかもしれない。そういう立派な人たくさんいると思いますけど、できないのかもしれない。難しいことだと。でも、さっきのように、目尻を引っ張ることがアジア人を馬鹿にする言葉だと、行動だということが知ることができて、意識すれば、誰でもしないことは、誰にでもできるよ。これが、僕が麹町中でも、それから横浜創英でも生徒たちに教えてることです。日本は心を重視するので、行動に心が伴ってなければいけないっていう教えがずっと古くからありますけど、でも逆にいい行動をしても、いい行動を下げすむ人たちがとても多い国です。誰かがボランティアをしても、誰かが寄付行為をしても、あれは売名行為だってみたいな声が上がりやすいのが日本の文化ですね。つまり行動よりも、いい行動よりも、心のありようにがすごく気になる文化だっていうことですね。僕は生徒たちに必ず言います。差別をしないこと、または人に対して温かい行動をすることは、心じゃないよって教えますね。心じゃなくて、実は知識とスキルなんだよって教えます。ここが世界標準と日本独特の考え方の違いですね。で、この後僕は民主主義っていう授業に移っていくんですね。生徒たちに民主主義の話をしていきます。今日は時間がないのでちょっと端折っちゃいますけど、結論から言うと民主主義っていうのは、一人一人の全ての人間の自由を尊重したいっていう社会ですね。でもこれ不可能なんですね、これだけでは。なぜかというと、みんなの自由を尊重しようとすると、必ず利害の対立が起こるし、考え方の違いの対立が起こるので、まあ、そこら中でトラブルが起きるわけですね。まあ、例えば人を殴りたいっていう自由があったりする。これを OK にしてしまったら、それこそ殺伐とした、とんでもない危険な社会になってしまう。ですから民主主義の条件というのはもう一個あるんですね。もう一つ、これは重要な、ことで、みんなの自由は尊重したいけども、お互いの自由を認め合う社会にしよう。そうすると、殴りたいっていう自由があっても、いや、僕は殴られたくないっていう自由があると。じゃあ、これをどちらも尊重しようとすると、おのずと答えは決まってくるんですね。みんなが OK な方向で、法を決めよう、ルールを決めようって話になってくる。ですから、殴るっていう自由は、認めないって方がいいよねって話になるんですね。例えば、学校社会においては、授業中、なかなか騒いで、うまくいかない子どもたちがいたりします。これ、麹町でも横浜それでもありますよ。学校で荒れてる学校なんていうのは、まさに、なんですかね、自分の自由を、犯してるっていうんですかね。自分の自由を優先してるってみたいな子どもがたくさんいるわけですね。でも互いの自由を認め合うと、自分が勉強しないっていうことはできるけど、人の勉強を邪魔する自由はないっていうのが民主的な考え方で、こういう考え方がなかなか日本では教えられないんですね。子どもの頃から心の教育で、全部いっぺんに解決しようとする、とても乱暴な考え方なのかもしれません。教室で行われている勘違いは、小学校時代からみんな仲良くって教えちゃいますね。でも、民主的な考え方からいくと、考え方はみんな違うんだから、みんな違ってるってことは、簡単には仲良くできないよって教えることですね。もし、仲良くできないよって教えないで、みんな仲良くって教えると、すべての教室でどんなことが起こるかっていうと、
まず発達に特性のある子どもたちですね、排除されますね。もともとコミュニケーションが苦手、発達障害の子どもたちなんか特にそうですね、こだわりがある、みんなと一緒に行動ができないっていう特性は、まだと例えばヨーロッパの調査で言ったら 20% ぐらい、5人に1人ぐらいは普通にいます。なのに子どもの頃からみんな仲良くしなさいって教えれば、子どもたちはこう言うでしょう。なんとか君がみんなと一緒にできませんっていつも勝手なことしますって言いますね。非難します。差別しますね。そのうち排除されたりします。みんな仲良くしなさいっていう教育の文化で当たり前のようにやってることは、実は発達に特性ある子どもたちを排除する方向に動いている。教室で本当は先生たちが語らなきゃいけないことは、人はねって仲良くするのは難しいんだよ、大人でもそうだからねって。それにはスキルと知識がいるよって、仲良くできるようになったら素敵だねって教えてあげれば、みんないつかだんだんできるようになるよねっていう、まあ、自己肯定感も高まってくる、まあ、自己否定がしなくて済みますね。もう一つとても重要なポイントですね。日本は民主主義をとても勘違いしている国です。なぜかというと、多分日本人が自分たちで勝ち取ったからじゃないですね。戦後にアメリカからまた、まあ、戦争に負けたことによって得た民主主義なのかもしれません。議会制民主主義の場合には、ある一定の期間で物事を決めなきゃいけないので、国会では多数決を使います。でも、学校の先生たちは平気で自分の教室で多数決を使うんですね。多数決は、ヨーロッパの市民文化では、基本的に民主主義を教えるときに、多数決は使えないよって教えますね。なぜかというと、多数決っていうのは少数派を切り捨てろってことですから、数が勝って、みんなで決めたよって、でももう多数決で決まったからもう守ろうねっていうのは、とても乱暴な考え方であると。もしこの考え方のまま、国会が運営されるってことになったら、とんでもないことになることは皆さんよくわかると思います。例えば、発達障害だけじゃなくて、身体障害、精神障害、それから、なんでしょうね、精神障害とか、それから発達障害とか、身体障害とか、いろんな方々入れると、多分、10% から 20% 近い方々、まあ、お年寄りも含めていたりすると、日本社会に住んでる人たちの、まあ、5人に1人、または10人に1人は、障害を持って生きてるわけですね。で、その人たちは、まあ、そんだけいても少数派です。だから、多数派で物事を決めていったら、その人たちのとても息苦しい社会になるってことですね。でも日本は小学校の本当低学年から平気で多数決を使うことが、慣れてしまっている。その子どもたちが大人になるんですから、民主主義を勘違いすることが当たり前だってことですね。A 案だったら、まあ、だから多数決だったら、多数決取っていいときっていうのは、A 案でも B 案でも、みんながどっちでも OK だよねっていうときには、結局誰も困らないんだから多数決を取っていいわけですね。でも A 案と B 案が利害の対立が起こる。A 案だったら誰かが困り、B 案だったら誰かが困る。だったら誰も困らない C 案探さないかっていうのが民主主義っていうことですね。こういったことを教えていく必要があると思います。ちょっとこれ、例をとして挙げたもんですけど、諸外国の国会議員に占める女性の割合の推移です。これ2016年ってちょっと古いもんですけど、これ内閣府の資料ですけど、2016年の8月の段階で日本は、世界160番目ですね。韓国の方がもうちょっと上です。スウェーデンは、43% ですか。ここででも注目してほしいのは、このスウェーデンとかノルウェーの50年前ですね。また40年目ぐらい前でもいいんですけど、実はすごく低いんですね。スウェーデンでさえ男尊女卑の時代があった。今は5対5ぐらいの割合になっているっていう国です。日本は今、これでもわずか上がってきてますけど、これからちょうど50年前が今のノルウェーみたいなもんですね。日本はこれから50年経った時にこうなれるだろうかってことなんですね。実はヨーロッパが男尊女卑からもっと人権に優しくなるために、まあ、50年ぐらい、また40年、50年の時間をかけてますけど、なぜ社会がアップデートされたのかっていうのは、実は学校教育なんですね。
学校教育が世の中のちょっと先頭を走っていく、少し先を走る。だから世の中にそういう子どもたちが育っていって世の中を変えていく。文化はゆっくり変わっていきます。でも重要なのはその学校のあるべき姿ですね。冒頭見せた優勝監督、体罰って入れたものですけど、あれはですね、とても残念な結果です。今まだまだ日本は優勝すると優勝監督が称えられます。でもヨーロッパでは、その時代はとっくの昔に終わりました。優勝監督でも、パワハラ系とか体罰系の、教員は二度と教育スポーツ指導者には戻ってこれないっていうのが当然の世の中ですね。日本はまだまだ学校教育がとても遅れている国だと思います。学校教育において何が最も大切なのか、これ世界の教育目標と言われています。最近ではウェルビーイングって言葉が有名になりましたけど、まさにそれが出ていますね。これ世界では3つの力が大事だと言われていて、まあ、責任ある行動を取る力、まあ、自分で考えて自分で行動する力が欲しいね。これがとても、国際的ですね。対立やジレンマを調停する力、文化も価値観も、みんな違う人たちが一緒に暮らしているということは必ず対立が起こるよねって、みんな仲良くできないんだよね、トラブルだらけなんだよって、それを対話を通して解決できる人間にならなきゃ地球は持続可能にならないねっていう考え方ですね。その力を、つけていこうっていうのが教育です。で、新たなものを創造する力と、真ん中にエージェンシーってあるんですけど、これが重要なキーワードです。今日はここに注目してみたいと思うんですね。日本の教育がこのエージェンシー、これ日本語訳がとても難しいんですね。文部科学省もちょっと困ってます。でもイメージとしては当事者意識ってみたいな主体性とかですね、その世の中を自分たちが一員だって考えるような力、キーワードはこのエージェンシーって言葉ですね。で、このエージェンシーにとても大事なのは自分で考えて自分で行動する力、それから多様性を受け入れて対話をする力、これがとても重要です。ちょっと話を移しますけど、世の中は今急激に変化しています。特に科学技術の進歩は尋常ではありません。まあ、とんでもないスピードですね。ロボット、AI、ビッグデータ、人間が人間の作ったものをコントロールできない時代になってきました。日本は、30年ぐらい前まではこの科学技術で先頭を走ってましたけど、今はロボットすらもう日本の代名詞ではありません。もう中国にかなわないですね。中国、アメリカに全くかなわない。そんな時代ですね。特に日本のデジタル化はとても遅れてしまいました。ちょっと余談になりますけど、先日台風が来て東海道線がストップとなりました。僕あの時新潟に出張しなければいけなかったので東京駅行ったんですけど、ものすごい長蛇の列でした。まあ、キャンセルなのかどうか分かんないんですけど、自分も切符を買いたかったんですけど、とてもこれに並んだら1時間以上かかるなっていうのはどうにもならない状態でしたね。今東北新幹線は無理ですけど、東海道新幹線などは全部 EX でデジタルで買えます。もし全員がデジタルに慣れていたら、あの長蛇の窓口はないわけですね。時間の無駄もないし、窓口ももっと楽、窓口に業務する人もいなくて済む。日本は本当にいつの間にかデジタル化がとても遅れてしまいました。世界ではなんか取り残された国ですかね。アフリカよりも遅れてるかもしれないですね。世界は食料問題、環境問題、平和の問題、経済の問題、もういろんな問題が山積しています。もはや自分の国では解決できないほどグローバルになりました。最も象徴的なのが、持続可能な社会を作るために、みんなで何とか手を結ばないかと。イデオロギーも文化も価値観も考え方も宗教もみんな違う人たちが161カ国が集まって、人類が存続できなかったら元も子もないじゃないかと、同じ敵に向かって頑張ろうよって言って結んだもの。象徴的なのが地球温暖化の問題ですね。もし本当に地球温暖化が起こってしまうと、例えば南極大陸の氷が溶けちゃいますね。で、南極大陸の氷が溶けると、海面は60メートル上がりますから、東京の23区はほぼ水没ですね。
世界中の海岸沿いの大都市はみんな消えてしまうということになります。本当に地球温暖化が起こってしまうと、とんでもないことになる。それだけ考えてですね、本当はもっとさまざまあるんですけど、いろんなことが起こると。今世界中が手を結んで地球温暖化をなんとか阻止しようという動きに入った、ばかりなところで、ロシアとウクライナの問題が起こり、環境問題の針は、時計の針は逆戻りしていますね。一方、今日本はどうなのかって、少し日本に目を向けてみたいと思うんですけど、ちょっと面白い数字を持ってきました。最近の為替の影響が大きいんですけど、これ世界でマクドナルドが、ある国は54カ国あるんだそうですね。で、ビッグマックって、僕も昔は若い頃食べたことありますけど、ビッグマックの値段を元にしたビッグマック指数ってあるんで、今日は分かりやすくビッグマックの価格を出しました。これ2022年、この7月です。で、実は最近ビッグマック410円になったので、久しぶりに上がったんですけど、これ2022年の7月の時点の料金ですね。これ見てもらって、随分国によって価格が違うの分かりますかね。スイスは925円ですね。物価がとっても高いって言われてますね。925円。日本は390円。でも、ちょっと気をつけてみてほしいのは、ベトナム、メキシコ、タイ、韓国、中国よりも安いんですよ。これ為替の問題もあるかもしれないんですけど、どうもそれだけではないと。これ2000年、今からわずか22年前は、日本はビッグマックの金額は多分同じ390円だったかもしれないですけど、この時点では世界で5番目の高さだったそうです。価格っていうのは労働者の賃金と影響しますから、簡単に言うとですね、日本の賃金がとっても安くなったっていうか、相対的にですよ。日本は物価が上がらないけど、賃金も安くなってしまったっていうか、上がらない国だってことですね。昔はアジアのいろんな国々が、皆さんが、賃金が安いので、日本はそちらに工場を建てて、そこで部品を作って日本に製品を送るみたいなことをやってましたが、今は日本は韓国や中国や台湾の部品を作る国になってしまってきていると。そんな皮肉なことになってますし、安い労働者、労働賃金を、労働賃金の方を、外国の方を入れようと思って、外国の方が日本で働いても国に送る金がないと。ですから日本で働くメリットがないなんて言われ始めています。株式時価総額も平成元年と31年で比べるともう大きく変わりました。平成元年の時は20社中14社が日本企業、それから30年経って1社もありません。これ50社まで広げても、平成元年の時には50社中32社がなんと日本企業と。今は50社まで広げてやっとトヨタが1社だけっていうことですね。で、なんで今日本経済がずっと低迷してるのかってことなんですけど、実は、大きな問題は根底には人口の増減があります。これ江戸時代、日本は1200万人ですね。人口が1200万。江戸の後期は3300万人、約3倍近くなってますね。問題はこっからの百何十年間の動きが、ちょっとひどいんですね。明治維新から百何十年。ここは2004年ですが、2004年っていうのは平成16年ですね。今から何年前でしょうかね。2004年だから18年前ですか。ちょっとぐらい前から人口にブレーキがかかります。問題はこの急激な急上昇と急激な急降下ですね。で、これは日本経済にどんな意味をもたらすかというと、これは上手に説明している人がいます。僕の友人で上松電機の上松さん、世界的にも有名な、ロケットを開発したり、ロケットエネルギー、エンジン、燃料を開発したり、また人工衛星飛ばしたりする。日本の JAXA もこの会社なしには実験もできない。特別な人ですね。で、この人がこんなふうに言ってます。人口がとても増えてる時代は作っても作っても物が売れる。だから誰かが成功したビジネスのモデルを真似をすれば誰でも勝てた時代。それが、さっきのこの時代ですね。会社は基本的にみんな成功した。給料はどんどん上がるっていう時代です。にも、そういう時代だったんですけど、もう今度逆に下がってる時代ですね。下がってる時代は誰かが成功した仕事に割り込もうと思っても割り込めないですね。売れないから。
当然質が良くて安くないといけないので、当然物の値段は上がらないと。商売はもっと安いものになりますから、労働環境が悪化すると。ですから賃金が下がるし、また購買力が下がるということですね。その時代、じゃあどうやって商売すればいいのかと言っています。あれば、人がやりたがらない、その仕事に目をつけろと。困難と不採算ですね。で、付加価値をかけて高く物を売る、または海外を勝負するってみたいなことがすごく大事な時代。今までのビジネスモデルが通用しない時代が、これからですね、ずっと続きますってことですね。日本の出生率は現在、1点ちょっとですね。2人のお父さんとお母さんから生まれる子供が 1. 点いくつ。2022年はもしかすると1を割るとも言われてます。0. 点いくつって言われてますね。激減をしていく時代を迎えるってことですね。いつまで続くかわかりません。で、その時代を、生きていく子供たちを育てるのが僕らの仕事だと。というとですね、従来の教育モデルっていうのは、たかだか明治維新から百何十年間、急激に人口が増えた時代の教育モデルが、今の我々の世の中に通用している世の中です。ルールですね。大学を出て、どっかの企業に入ると、一生経済的には豊かだったって時代がもう終わってしまっています。ですから、会社もなくなるかもしれないって時代を子どもたちは生きていくわけですから、一つの会社に就職で定年まではまずない。自分で会社を起こしたり、または自分の力で、転職をしたりする時代ですね。今こそ教育の本質を取り戻さないと、従順な人間、人の言うことをよく聞く人間たちの集まりでは、会社は新たなものが生み出せないってことですね。にもかかわらず、日本はですね、こんな結果になってると。日本財団が今から2年前に公表した数字ですけど、世界9カ国の若者の意識調査ですね。日本、インド、インドネシア、韓国、ベトナム、中国、イギリス、アメリカ、ドイツ、9カ国にの主に高校3年生に6つの質問をしました。ダントツで日本の子供たちだけ低い。子供じゃないですね。若者だけ低い。自分を大人だと思いますか？比較的似ている教育をしている韓国と比べても低い。自分は責任ある社会の一員だと思いますか？これも低いですね。将来の夢。自分で国や社会を変えられると思いますか？ってこれはダントツでどうにもならないですね。最後の二つもとても低い。自分の国に解決したい課題があるか、それを議論してるかと。日本の子どもたちの姿は本当に主体性を失ってしまったんですね。で、自分自身に満足もできません。これ自己肯定感の調査ですね。日本は世界7カ国でダントツ、世界中で最も低い、自分が好きじゃないって、自分に満足できない子どもたちの多い国だって言われてますね。さらにこれ自殺の調査です。これ令和2年度の1年間で、小学生、中学生、高校生でも自殺した数、警察署調べで小学校13人、中学校144人、高等学校350人ですね。合計507人ですから、毎日1人以上の子どもが亡くなっている国です。これは世界でワースト2番目ですね。一番ひどい国がロシアです。なんとロシアの次に自殺の多い国が日本だってことですね。日本という国はいつの間にか一番失っていけないものを失ってしまった。そういう国だと僕は思ってます。とにかく子供たちは子供のうちから手をかけられます。あれをしなさい、これをしなさいと。少子化になったこともあるんでしょうけど、親はとにかく子供に手をかける時代ですね。トラブルになったらすぐ大人が手を差し伸べる。だんだん物事考えられなくなりますね。自分で行動できない子供ができてきた。自立できないって僕言うんですけど、自立できなくなった子供の特徴は、うまくいかないことがあると必ず人のせいにする。勉強がわかんないと先生の教え方が悪いって言います。今日も教育委員会の教育長さんもいらっしゃってるそうですけど、教育委員会は手取り足取りいろんなフォローをしますね。で、そのうち子どもたちは勉強が分かんないとですね、先生の教え方が悪いからですよっていうのを、平気で言うようになります。それから、クラスがうまくまとまらないと担任が外れだし、うちの担任は全然ダメって。もう自分たちが当事者であることを忘れていくわけですね。主体性を失った子どもたちの特徴は、自分があんまり好きじゃありません。自己肯定感が低いってことですね。自己肯定感が低い子どもたちは人に対しても優しくなれません。
とても不幸な気持ちになりやすいと。日本の教育っていうのはいつの間にかサービス提供して大事なものを失っていると。横浜創英もなぜ転換をしたのか、麹町がなぜ転換をしたのかっていうと、与え続ける教育から子どもが学ぶっていう教育に転換しようっていうことですね。で、話元に戻すと、なんでこんな日本になっちゃった、なんでこんな子どもたちになってしまったのかっていうことですね。僕は手段の目的化というんですけど、今日は一例だけお話します。麹町は宿題をゼロにしました。まあ、横浜創英もほとんどありません。宿題は出せば出すほど子どもは悪くなります。ヨーロッパなんかではもともと宿題を出しちゃいけないことが国の規定になっている国もあります。それから塾もありません。勉強時間はとっても低い、少ないですね。当然日本は15歳での、学力なんかは世界トップクラスです。でも海外はもともと勉強時間少ないですね。でも大人になったらどんどん伸びていく。日本の子どもたちは15歳が頂点学力で、そこからどんどん落ちていくって言われてますね。その大きな理由は手のかけ方が悪いということです。例えば宿題20問出します。この子が分かんない問題はたった2問しかなかったと。分からない問題もよく調べて、調べても分かんなかったら人に聞いて提出する。一見完璧な子に見えますが、これは完璧な子じゃありません。普通の子どもたちを見ればすぐ分かります。普通の子どもたちは処理スピードがそんなに速くないので、宿題が大量に出れば必ずある行動をとります。どういうことかというと、宿題を提出しないと成績が悪くなると思うのし、先生に怒られる、親に怒られると思うので、宿題を早く出したい。とすれば分からないところを飛ばして提出します。ひどい場合には先生がこう言います。分かるところだけやっておいでっていうことですね。これはひどい言葉ですね。つまりですね、成績が上がらないってことですね。机の上に向かって時間だけ過ぎたってやつですね。今日は反復して定着することは除いて考えてください。分かるところだけやった子供は、実は学力が上がらないと。これ見てください。これ日本の労働生産性です。日本の大人社会はとても生産性が低いと言われています。日本は、低いと言われ続けていて、どんどん下がってます。未だに下がってますね。労働生産性が全然上がりません。OECD の平均よりもすごく低くて、今28番目ですね。アイルランドなんか日本の倍ぐらいの労働生産ですね。同じ時間で20万円稼ぐ人が40万円稼ぐってみたいなことですね。日本の経済が復活するためには 1.5 倍ぐらいの労働生産性が上がればいいんじゃないっていう人もいますけど、そうなるとデンマークとかフランスと同じぐらいですね。なぜそうなのか。宿題を大量に出されて、もう散々勉強していると。で、そこそこ成績はいいけど、効率がとても悪いってことですね。小学校時代から先生を親の言うことを聞きまくる子どもたちを育てている。自分で何をやるか考えられない子供が育っているわけですから、大人になって労働生産性が低いのは当然だっていうことですね。明治維新以降、日本は教育委員会、国挙げて何を教えようか、で、教員たちはどんなふうに教えたらうまくできるんだろうかって、そればっか研究してきました。ヨーロッパは実は、ヨーロッパの真似をして日本はこれを作ったんですけど、明治維新からですね。日本、フィンランドなんか40年前からこれを大きく展開してます。これやめてるんですね。日本は相変わらずこれ続けてるので、一斉教授型の授業をとても大事にします。みんなが真面目に聞いてくれないとこれできないからですね。ですから、やたら集団行動、規律を大事にします。カオス状態をとても日本の教員たちは許せないんですね。とにかくみんな一斉にやってくださいよと。小学校は相変わらず黒板の方を見て授業してます。僕、イギリスとアメリカぐらいしか授業見たことないですけど、ほとんどこんな授業ありません。黒板に板書もしませんね。落書きみたいな、1時間終わってもほとんど先生、黒板に字書かないですね。これもとても日本的ですね。これもとっても日本的です。ありえないことなのかもしれないですね。フィンランドなんか40年前から何を学んでどう学ぶかを子供が選べるようにしたってことですね。これ僕の知り合いのお子さんです。小学校5年生です。夏と冬で降水量が逆なのはなぜか考えようっていう授業を1時間かけて、いっぱい先生は板書したんですけど、たった2行しか書けませんでした。季節風、季節によって決まった方向に吹く風のことと。彼は漢字を覚えるのも苦手です。漢字を書くのも苦手です。実は読み書きが苦手ですね。同じ特徴を持った人に、スピルバーグとかトム・クルーズって有名な人がいます。トム・クルーズは有名な役者さんですけど、
台本が読めません。でも彼は困ったことがないと。なぜかといったら、彼は読み書きは苦手だけど話す聞くが得意で、台本は録音してもらってたので、聞くことによって全て理解できる。読解力を高めるために本を読めとか、朝読書しろっていうのが日本中で流行ってますけど、ヨーロッパでは考えられないでしょうね。なぜかって言ったら、ヨーロッパの調査ではトム・クルーズのような子供たちが 20% ぐらいいると。日本では 6.5% よりも少ないって言われてますけど、そんなわけはきっとないですね。小学校でもっと肌感覚でとても多いはず。10% ぐらいは確実にいると思いますね。朝読書で困ってる子供が 10% はいると、とってもイライラした子供たちですね。でも 90% の子供たちがいいと、それを押しなべてやらせようとするのが日本の教育です。この子も、検査してみたらディスレクシア、同じ障害だったってことが分かりました。校長先生と相談をして、ノート取るのやめようかって言ったんですけど、日本の授業は一斉授業で板書やたらするので、そうもいかないなっていうので、とりあえず写真撮るわけにもいかないから、一回パソコン使ってみるかと。で、彼はパソコンを使ってみた。鉛筆を使う脳とパソコンを使う脳がちょっと違うのでってことですね。で、これ算数のノートですけど、あっという間に彼はノートが取れるようになったんですよ。驚いたそうです。パソコンを使うようになって半年後のノートがこれですね。これ彼のノートです。本当の彼のノートですよ。大人のノートみたいですね。周りの子供は鉛筆で書いてます。彼はパソコンのキーボードを自由に扱って写真を貼り付けたり、グラフを貼り付けたりということですね。ICT は一つの道具だってことですね。ヨーロッパでは、子供たちの学び方を小中学校でいろんな実験をして、将来の大人になった時にこの子はどんな姿で学ぶんだっていうことを研究しています。ちょっともう時間、もうそろ終わりそう、終わる時間なので、そろそろ終わりにしたいと思うんですけど、もう一個だけで事例をお話しして終わりたいと思います。日本はとても画一的な教育をしている。今、横浜宗谷とか麹町中は、数学の授業に関しては、もう教員が教えるのをやめました。これ、たまたまタブレットを使った子がいますが、タブレット苦手な子がいて、アナログで問題集とか教科書を使って勉強している子もいます。でも学び方は基本は先生が教えずに自分で学んでいくってことですね。で、小学校につまずきがあったら小学校に戻れます。もう戻ってみんなバラバラなことやる。特徴的なのはこの2枚の写真を見てください。これが最も重要ですね。この子もこの子もこの子もみんなバラバラなところを勉強してるのに、この子がわかんないのに、わかんなくて、誰かに聞いたんですね、友達に。寄ってきてくれて友達に教えてもらってるわけですね。わからないことがあったら人に聞くって、これはわからなくて先生呼んでますね。これが一番の特徴です。一斉教授型の時には、先生が、丁寧に教えないといけないと。わかんないことも見つけてあげなきゃいけないってことですね。で、つまずいてる子供は置いていかれる。できる子はもともと知ってる授業を受けなきゃいけないと。塾で習ってる子も1時間待ちながら黙って我慢して授業を聞いてると。で、挙句の果て生徒たちはこう言います。先生の教え方が悪くて全くわかんないよって文句言いますね。先生が教えない授業をするとですね、なんと子供たちは自由に質問をしながら問題を解決していきます。で、先生を時々呼んでは教えてもらうとありがとうございますって先生に感謝します。一斉に教える授業をしていると先生に文句を言う子どもたちが、自分たちが主体的に学ぶと先生に感謝する。とても皮肉ですよね。これが自立型の教育だっていうことですね。今日はこの一点だけに絞ってお話をさせてもらいました。本当は脳科学、っていうことをベースにしてやると、実は今までの日本の教育がいろんなことがダメだってことが分かっていることだとか、それから対立をどう解決するのか、こう心の教育じゃなくて対話で解決する方法ってどういうストーリーがあるのか、まあ、そんなことを、まあ、ご紹介したいところだったんですけど、時間がないので10月8日に、ちょっと自分の本の宣伝になっちゃうんですけど、子どもたちに民主主義を教えようっていう本を熊本大学の教育学部の哲学者のトマノさんと一緒に書きました。これを読んでいただければ、どうやったら学校が改革できるのか、いろんな考え方がある人たちをどうやっていったらまとめていくのかって、その答えがこれに載ってますので、ぜひ読んでいただければと思います。以上でお話を終わりたいと思います。どうもありがとうございました。
工藤雄一様、ありがとうございました。ここで質疑応答に移らさせていただきます。時間の都合上、教育者を代表し東広島市教育委員会教育長市場和也様、ご質問をいただければと存じます。先生、どうもありがとうございました。先生の書かれた著書であるとか、先月は、雑誌の父にて、先生の取り組みについて、読ませていただきまして、本当に、感銘を受けたところです。また友野先生の本も読みまして、先生と友野先生の考え方も一致するということで非常に感銘を受けております。今やっぱり子どもたち本当に多律的で、本当に自分で考え行動するといった自立の部分、また対話、教師からのこう指示を受けるだけで本当に、教師の子どもたちに対する姿勢、傾聴であるとか、どうするという質問であるとか、でどうやっていこうかという支援、傾聴質問支援といった、子どもへの接し方と非常に感銘を受けました。あと今のお話聞きまして、日本の教育システムの課題もついても、理解を深めさせていただきました。本当にさまざまな子どもたちを含む包摂性を含んだ、学習者主体の学び、特に今日は先生、数学を特に、捉えられてから説明を受けましたけど、そこで質問は、今回数学っていうところが、他の教科にも転用できるものなのかなとか、いろんな意味で数学をなぜ最初に取り上げられたのかなということをまずお聞きしたいなと思います。よろしくお願いいたします。ありがとうございます。数学を選んだ理由はとても明確なんですけど、僕も数学の教員でしたので、数学って教科の特性は分かります。で、他の教科と一番の違いはですね、すべてが問題を解くっていうのが数学の基本になってるんですね。簡単に言うと問題解決型の学習であるんです。で、この数学の教科の特性はですね、多分大学1年生ぐらいまでの数学というのは、もう300年、400年、500年、ずっと昔の古代の数学が体系化されたものを学んでいます。だ現代数学はほぼありません。高校まで全く何百年も昔の数学を学んでるだけなんですね。ですから、小学校から、大学まで、ものすごく体系化された教科が数学です。で、新しいものが加わっていかないんですね。国語も変化もしますし、理科、社会などはどんどん変化をします。特に理科、自然科学なんかは、どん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 足し算になってきますね。昔の理論が間違っていることに気がついたりもします。で、数学はとにかく古い教科であるってことがまず大事なんですね。で、誰でも下から順番にやれば、つまずいたところに戻れば、順番に勉強していけるってこと。だからそもそも先生いらないんですね。分かんなかったら聞けばいいっていう教科なんです。だから数学はいとも簡単にそれが できるということですね。今、横浜創英は全教科をこれに向けて今取り組もうとしています。で、今、英語に関しては少しやり始めました。数学のようにはいきません。なぜかと言語で会話とかですね、四技能とかいろんな学び方があるので、数学のような単純な学び方はできません。それから理科社会なんかもそうですね。国語もそうです。理科社会は、理科も社会も実は科学を学ぶ教科なんですね。理科は自然科学、社会は社会科学を学ぶ教科です。で、科学っていうのは何かというと、例えば自然科学に注目してみると、ある自然現象が起こった。で、この現象がなぜ起こるのかって仮説を立てる。で、実験とか観察で検証してって確かめてって、なるほどなと。じゃあこれはこういうふうに応用ができるなってことを学ぶ教科が自然科学です。一方、社会科学、例えば地理的なもの、歴史的なもの、なんで歴史上こんなことが起こったのかってことを調べてみると。で、仮説を立てて、きっとこういう理由でできたんじゃないだろうかって仮説を立てて、それを古い資料やデータとか、いろんなものから検証していく作業って。なるほど、歴史的にこういう意味があったのかと。じゃあこれは現代にこんなふうに応用できるなっていうのが社会科学の学び方ですね。ですから大学受験に勝つっていうだけ考えたら、実は数学と同じような学び方はできないわけではありません。子どもが問題集なんかを解きながら友達と相談をするっていう授業スタイルで大学受験には勝てる授業になるかもしれないんですけど、
それは社会科とか理科の学び方ではないってことですね。むしろ子どもたちが深掘りをしていって、それを発表し合いながら、討論し合いながら、いろんな視野から、いろんな視点から、対話をしていくっていうのが、本当は社会科とか理科の学び方であると。残念ながら今、日本では一斉教授型でもっとひどい授業をしているってことですね。まあ、話にならないわけですね。知識を教えて、それを黒板に移して、黒板に書いたものを移していく。で、自分の頭で科学的思考をしていくっていう授業スタイルなので、なかなか、大変ですよね。ですから、これも、今、子供主体の、ある種、まあ、反転学習とかですね、子供が学んだものをみんなで、こう、ディスカッションするような形の授業スタイルとかを、今、開発しようとしています。2年半後ぐらいには、ほぼ、すべての教科が、ある一定の方向に向いて、進めていく予定で、まあ、います。今、その、難解なパズルを組み立ててる最中ですね。そんなところでよろしいでしょうか。ありがとうございました。大きなヒントをいただきました。千葉教育長、工藤先生、ありがとうございました。ここで本例会の社長、一般社団法人東広島青年会議所副理事長牧野圭介君より行わせていただきます。牧野副理事長、よろしくお願いいたします。はい、ただめご紹介預かりました担当副理事長の牧野と申します。工藤先生、改めまして本日はありがとうございました。今日もですね、まあ、限りある時間の中だったんですが、まあ、いろいろ本当に考えさせられるというか、本当衝撃的なお話も聞くことができましてありがとうございます。まあ、我々青年会議所の方はですね、各種大会であったりとか、まあ、今回の講演にあたってのですね、打ち合わせ等で、お話を聞かせていただく中で、本当にいつも学び、させていただいております。今日の講演のサブタイトルといたしましてはですね、共に作る、より良い東広島の学校教育へ向けてということで、設定させていただきました。今回は、まあ、青年会議所のみならずですね、今日会場にもお越しいただいてますが、教育委員会をはじめといたします、まあ学校の先生方であったり、あと PTA の方々並びに、保護者の皆様、あとまあ学生の方にもですね、多くの東広島においてのですね、教育や子育てに携わる方にご参加いただいております。まあ、今日の、学んだことをですね、共通言語といたしまして、我々も共に、これからのですね、将来を担う、未来を担う子どもたちの、育成に携わることができたらというふうに考えておりますし、今日の講演はですね、短い時間ではありましたが、その、まあ、共にですね、作るという、きっかけに、なったのではないかなというふうに、感じました。今日は短い時間でしたけれども本当にありがとうございました。はい、それではですね、最後に記念品の紹介をさせていただきます。本日ですね、本当にお越しいただければ一番よかったんですが、あ、工藤先生、画面オフになってますが、実はですね、この西条というのは日本三大酒どころと言われてまして、まあ、伏見、奈良に続くですね、西条という地でございます。で、先週末もですね、皆様も参加されたと思いますが、酒祭りというですね、町を起こしてのですね、一大イベントを行ってまいりました。実は青年会議所のメンバーの中でも酒蔵の人間も、多いものですから、今回記念品といたしましてですね、塚酒造のですね、金賞を受賞いたしました特別なお酒をですね、先生の方に手配させていただきますので、ちょっとまたスケジュールが合いましたらぜひお持ちさせていただきたいと思っておりますので、よろしくお願いいたします。それでは最後になりますが、今日ご来場いただきました皆様、並びに工藤先生、本当にありがとうございました。どうもありがとうございました。今日本当に短かったんですけど、何かあったらいつでも声をかけていただければと思います。本当はこの続きあと2倍ぐらいあるんですけど、よろしくお願いします。牧野副理事長、ありがとうございました。それでは講師の工藤雄一様がご退場されます。皆様
盛大な拍手でお見送りください。どうもありがとうございました。じゃあこれで失礼します。どうもありがとうございます。以上をもちまして2022年度一般社団法人東大島青年会議所10月例会事業を終了いたします。